ご視聴いただきありがとうございます。ボーカルスタイリストの西です。今回は僕が実際のレッスン中でもおすすめしているハイトーンの女性ボーカリストやその曲をご紹介したいなと思っています。実際僕も経験があるんですけれど、高い声が出なかった時にすごくいいサンプルを聞いてヒントになって高い声がちょっと出しやすくなったってことがあるんですよね。今実際に高い声を出すのにちょっと困ってらっしゃるという方は、もしかすると今日ご紹介するアーティストを聞いていただければヒントとなっていただけるポイントがあるんじゃないかなと思います。先日男性のボーカリストをご紹介したんですけれど、一応今日も断っておきますと、ご紹介していないボーカリストがおすすめじゃないということではありませんし、あくまで今の僕の気分ということも合わせてお楽しみください。まずはパワーハイトーンボイス代表といえば越智志帆さんを思い浮かべる方多いんじゃないかなと思います。破壊力っていう言葉がぴったりな声だと思ってるんですけれど、よく聞いてみると叫んでいるわけでもなくって、ちゃんとミックスボイス、まあちゃんとっていうのも変な言い方なんですけれど、太さがあるのでシャウトなのかなって思いきや、しっかり鼻腔共鳴を意識した喉にそこまで負担のかかっていない発声、まあなんかそれも上から目線なんですけれど、真似するにはすごくもってこいの声だなと思っています。ただ太さだけを真似しようとすると、例えば息をいっぱい吐き出そうとする方いるんですけれど、それは声帯に負担がかかりすぎてしまうので、僕はあんまりおすすめしてないんですよね。あくまで声量は息の量に頼らず、そして大声コンテストのような出し方、うわーっていうような出し方じゃなくって、鼻と喉に響かせるという技で演出できればなと思うし、越智さんの声を聞いていただいて、ロックっぽいボーカルではあるんだけれど、ちゃんとハイトーンはクリーンに響かせているという部分に注目していただけたらなと思います。ちょっと関係ない話なんですけれど、低音域から中音域にかけてのそこまで高くない声、ここ数年で少し歌声が変わった気がするんですよね。優しくなったというか、これは歌唱力を分析して魅力を深掘りするシリーズの方で詳しく考察していきたいなと思っています。続いてはパワーハイトーンボイスといえばアギレラも忘れてはいけないなと思っていて、例に出す方も多いと思います。実際レッスンでもすごく人気があって、この声はやっぱり憧れますよね。今の声はミックスボイスだっていう方もいますが、まあ、それにしてはちょっと地声感が強すぎる、まあ、つまり喉の響きを追加して息を漏らすことでシャウトの傾向を強めているということなんだと思うんですよね。あと基本的に声帯の鳴りが強いという言い方をするんですけれど、声の元になる原音が強く出せるので、響かせるとさらにパワーのある声に仕上がるということで、分かりやすく言うと、ワンオクとかそういうような声と同じ声だなと思います。タカさんと同じ発声だなと思います。ロックに最適な声ですよね。普通はその声にするとなかなか動きが悪くなるというか、スピード感のあるフェイクが難しくなる方も多いんですけれど、まあさすがはアギレラちゃん、硬さのある高音でも難なくフェイクをやっちゃうくらいの喉の運動性能が高めだなと思います。僕幸運なことにライブを2列目ぐらいで観覧したことがあるんですけれど、踊りまくっても声がブレないんですよ。しかも後から分かった話として、その時ご解任中だったらしいんですよね。もう理解不能な身体能力ですよね。ただこの方のすごいところは練習量でもあって、確か1日10時間弱ぐらいボーカルトレーニングに費やすんですよ。見習いたいなと思いつつ、まあ、それはもうなんというか常人ではないスタミナと、あとは命を懸けて歌っているような、まあ、生き様ですよね。すごい。女性ボーカルのハードロックバンドといえばハートを挙げられることも多いと思うんですけれど、一曲の中で聴けるダイナミクス、小さい音量と大きい音量の差が激しくって、本当に歌の勉強になります。もともとは僕も生徒さんに教えていただいたバンドだったんですけれど、発声があまりにも綺麗ですし、サンプルとして耳にしやすい声なので、よくレッスンではお聞かせしていますね。たくさんのボーカリストに影響を与えまくっているソウルシンガーで、最近だと AI さんとコラボしているライブ映像が YouTube でも見ることができたはずなんですけれど、チャカカン、この声はヘッドボイスのサンプルとして本当に良くて、聞いた方が、あ、イメージ湧いたかもってなる確率めちゃくちゃ高いです。高い声が出ない方はもうぜひ聞いていただきたいなと思います。そして似たようなって言ったらまあ失礼なんですけれど、同じぐらいサンプルにするとヒントを得ることが多いのがレデシーです。
声を聞くだけで、あ、普段出している声の場所と違うなと分かる方は分かってくださるんですよね。声量があるのは聞いて分かってくださると思うんですけれど、太さがめちゃくちゃあるわけではないんですよ。ハイトーンを出す上で重要な軽さを出すために喉の響きを極端に削って鼻腔共鳴に頼るという発声、この2人の声でしっかりイメージできると思いますし、実際この声を聞いて出せるようになる方本当にいらっしゃいます。そしてこの声を日本で出せるボーカリストといえば、結構昔にテレビでチャカカーンのカバーを歌われていたこともあるぐらい、ミワさんはソウルシンガーの影響を受けているというか、まあ聞いたらわかるぐらいブラックミュージック的な歌い方をされるボーカリストだなと思うんですけれど、発声はボイトレとかじゃなくって真似で習得されたっていうんで驚きですよね。今の声は F のシャープの5番というめちゃくちゃ高い音なんですけれど、ミワさんは E の5あたりぐらいまでは喉の響きをガンガン使って太さを稼がれるので全然高く聞こえないんですけれど、いざ普通に歌ってみると予想をはるかに超えて高く感じるから不思議なんですよね。今のは E フラットの5番という音ですけれど、全然高く聞こえないですもんね。当然ミーシャはハイトーンの練習をされたいという方にはおすすめの声であることは間違いないんですけれど、かなり太さを出されるのですごく難しいんですよ。つまり高い声で喉開けてっていう練習が必要なんですけれど、これ結構何度かお伝えしてるんですが、高い声で重さをくっつけるっていうのは重い荷物を持ち上げるようなものなので苦しくなってくるんですよ。それを軽々と持ち上げなければいけない筋力が必要だったりするので、男女問わずシャウトではない発声、クリーンな太い声っていうのは難易度高いといった発声になります。だけどソウルフルな声で歌えるようになる喜びって本当何にも変え難いので、最初細い声しか出なかった女性の生徒さんもだんだん太い声で発声できるようになるのはすごく感動しっぱなしなんですよね。僕も泣きそうになりながらいつもレッスンするんですけれど、やっぱり最近だとリサさんの声はすごくわかりやすい鼻腔共鳴のつき方、典型的な細く響くハイトーンだなと思います。今のところはファルセットなんですけれど、それでも固くいい意味でキンキンさせているので、チェストボイスとかミックスボイスと比較してもパワーダウンしたイメージがあんまりないんですよね。ファルセットでもこの周波数がつけられるっていうのはすごいことだし、目指したいなと思います。普通この高さでファルセット裏声を出そうと思うと、喉を開けて息をいっぱい出してってやった方が楽に感じる方も多いんですけれど、そうすると若干クラシカルな発声になりがちなんですよ。そうなるとリサさんの歌っぽくなくなってしまうので、この細くいい意味でねキンキンさせた鼻腔共鳴、高い周波数のついたファルセットを練習したいという時にすごく参考になる声だなと思います。レディーガガってめちゃくちゃハイトーンを駆使するというイメージが少ないんですけれど、実はいろんな声を使い分けることがすごく得意で、その中でもソフトなミックスボイスで柔らかく出すハイトーンがめちゃくちゃ秀逸なんですよ。この曲はジャズシンガーの大御所トニー・ベネットとのデュエットなんですけれど、 E の5番すごい高い音域を柔らかく出しているんですよ。この力加減で会話レベルの圧力でハイトーンって出るんですよね。すごくいいサンプルで、特に僕は男性なのでこのキーでサンプルをやろうとするとかなり張り気味の声になってしまうので、この声をよくサンプルにさせていただいています。はい、今回は以上です。今回も当然なんですけれど、ご紹介したボーカリスト以外にも高音が綺麗でサンプルにさせていただく方は多くいらっしゃいます。日本だと新妻聖子さんとか島津彩さんといったポップスの方ではないボーカリストにも多く参考にさせていただける方はもちろんいますよね。特に女性ボーカリストは鼻腔に響きまくってすごくマイク乗りがよく遠くまで届くような伸びやかな声量がある方が多い気がするなと思っています。男性よりもローの響きを柔らかくできるんでしょうね。そういう意味では男性よりもハイトーンのトレーニングは効果が出やすいんですけれど、今回ご紹介したボーカリストはさらに高い超高音と呼ばれるような音を綺麗に発声される方々です。ぜひ発声の参考にしてみてください。この動画に少しでも興味を持っていただければグッドボタン、そしてチャンネル登録をしていただけると本当に嬉しいです。最近コメントもたくさんいただけてありがとうございます。リクエストなどあればぜひお寄せください。それでは次回の動画でまたお会いしましょう。ボーカルスタイリストの西田鎌紗でした。